皆さんこんばんは。今夜もオタパラナイト始まります。本日は現役美容部員の美容習慣、私たち綺麗になるために丸々やってますというテーマで、私たち現役美容部員の美容習慣をご紹介していきます。8時45分までを目安に配信していきますので、お時間がある方はぜひ最後までご覧ください。紹介したアイテムがいいなと思っていただいた方はエントリーしてお買い物を楽しみくださいね。エントリーの方法、今私プラスご案のお客皆様はですね、リンク、さきちゃんが今日はコメントで出ておりますので、ぜひ URL タップして、はい、お買い物お楽しみください。はい、早速たくさん入室ありがとうございます。ありがとうございます。みんなもこんばんは。こんばんは。ライカさんもこんばんは。いつもありがとうございます。ありがとうございます。はい、ミックス SP さんもありがとうございます。こんばんは。こんばんは。はい、入室ありがとうございます。はい、インスタグラムも続々入ってきますね。こんばんは。はい、はい、毎度ですってことでコメントもいただいてますね。毎度です。ありがとうございます。はい、ではそれでは始めていきましょうか。はい、はい、本日バタプラナイトを担当する資生堂パーソナルビューティーパートナーのまちことつーちゃんです。よろしくお願いいたします。はい、ここで冒頭に皆様にご案内がございます。17日のワタプラナイトのアーカイブの方がですね、インスタグラムのワタシプラスのアーカイブの方なんですが、こちらが現在エラーでご視聴ができない状態となっております。大変申し訳ございません。はい、大変恐れ入りますが、アーカイブをご視聴いただく場合はですね、ワタプラナイトと検索していただいて、公式サイトからのご視聴か、インスタグラムの資生堂ビューティージャーニーの方のアカウントからのご視聴の方をお願いいたします。はい、では本日のテーマに行きましょうか。はい、はい、本日のテーマはこちら。こちらです。現役美容部員の美容習慣、私たち綺麗になるために丸々やっていますというテーマでお送りしていきます。はい、私たちね、現役美容部員が日頃どんなお手入れをしているのか、はい、本日はね、たっぷりお伝えしていくんですよね。はい、はい、お伝えしていきます。はい、今回は前半はですね、つーちゃんがお手入れに関して気をつけていること、そして後半は私マツコがベースメイクで気をつけていることをたっぷりご紹介しますので、ぜひ最後までご視聴をお願いします。お願いいたします。はい、ね、皆さんがね、意識してるお手入れなんかもね、そうですね、コメントとかで教えていただけたら嬉しいです。はい、皆さんもこんばんは。ありがとうございます。ハートもたくさんありがとうございます。はい、ぜひね、ハートもね、たくさん押していただきたいです ね。はい、はい、ありがとうございます。はい、ちょうどインスタグラムの方でまさにマッサージ買ったところです。さすがですね。こちらにも出ておりますけど、はい、はい、ちょっと紹介しております。はい、ではですね、以前ですね、今回早速テーマの方に行きたいんですが、はい、現役美容部員に綺麗になるために続けていることのお手入れはというふうにアンケートを取ったんですよね。はい、はい、皆さんにね、ちょっとご質問なんですけど、現役美容部員ってお手入れどんなことやってると思いますか？ね、ずーちゃん何だと思いますか？私はそうですね、結構なんかマッサージとかやられてる方多いなと思いますし、確かに私もやってるんですけど、そうです、ずーちゃん最近マッサージ頑張ってるって言ってましたよね。はい、はい、はい、まちこちゃんは？私は多分ですけど、私自身は美白を結構頑張ってやっているので、他の美容部員がね、どういうことやってるのかなっていうのが気になりますね。はい、ちょっとね、コメントの方も読んでいきましょうか。はい、ね、せっかくなので、はい、はい、あ、ふなっしーさん、毎日アルティミューン使ってます。あ、さすがですね。ありがとうございます。はい、あとインスタグラムの方でも、はい、こちらですね、シートパック、はい、パックかなとか、はいはい、けいこさんもね、はい、シートパックかなだったりとかですね、うん、スチーマーとかも、確かに、ね、確かに。ちしゃもさんはマッサージを私プラスの方ですね、うん、コロコロしてますってことで、あ、ちょっとかぶっちゃった、ちょっとかぶっちゃった、今日はね、そんなもんでなんか出ちゃったりするんですよね。しますね。はい、はい、ね、あ、お二人ともツヤンツヤンですねということでですね、ありがとうございます。今日はね、その秘密なんかも徹底的にご案内をしていきます。はい、はい、あ、サプリとかね、はい、っていうのも結構ね、インナーケアとかも最近 ね、まあ、たくさん来てます ね。 はい、ね、そしたらですね、はい、結果の方もちょっと結果を出しちゃいましょうか。はい、出しちゃいましょうか。はい、はい、こちらです。はい、このような結果になりましたね。はい、はい、まず一つ目がですね、美白ケアをしている。はい、はい、あと二つ目がですね、コメントでも多かった週に3回マッサージ圧迫をしている、うんうんうん、はい、そして3番目が大事ですね、はい、一年中 UV ケアアイテムを欠かさない、この3つが特に多かったですね。はい、はい、私たち 1,2 番でしたね。 1,2 番でした ね、 ね、はい、確かにコメントでも、はい、コメントでもシートマスクだったりとかね、皆さんのコメントも的中してたかなと思うんですけれども、はい、あ、
頭皮マッサージ確かにやってるかな。疲れを癒しながら、はい、ちょっと今日もね、はい、お送りしていきたいなと思います。はい、で私たちもねこの3つもね欠かさず続けてると思うんですけれども、はい、今日はそれに合わせてのアイテムをね一つずつ紹介していきたいと思います。はい、はいいます。はい、では早速アイテムからねたくさんあるのでご紹介しましょうか。はい、 いはい、はい、では1つ目のアイテムがこちらですね。はい、こちらです。ハクメラノフォーカス Z45g 税込み1万1000円です。こちらの美容液はリフィルもございます。ハクメラノフォーカス Z45g リフィル、リフィルは税込み1万670円となっております。はい、コメント来てますか。あの私プラスのでかなっぺさんですね。はい、ハクは年中使ってますっていうことで、ありがとうございま す, います。確かにリピート様もねこの美容液は多いですよね。うん、はい、でこちらの美容液なんですけれども、先ほどずーちゃんも言ってくれた通り現役美容部員の中でも使ったことがない人がいないぐらいですね。本当に愛用者が多い美容液となっております。私も持っております。ね、ずーちゃんも持ってますよね。はい、で2種類の美白有効成分が配合されております。根本原因働きかけ、メラニンの生成を抑え、シミそばかすを防ぐ美白美容液となっております。はい、ね、シャモさん吐くね憧れるけどお高い。あ、確かにね。でもね、お高い分ね、ちょっと今日テクスチャーなんかもしっかり見ていただきたいのでね、ちょっと今日も紹介していきたいと思います。はい、では顔につけていきますね。私今化粧水で肌を整えている状態になっております。でお顔全体に2回押しちょっと寄ってもらって、はい、出しますね。1、2と、はい、こんな感じでですね、本当に分かりますか、クリーム状のテクスチャーなんですけれども、肌にピタッと密着して、あのね、もう本当にぐんぐんと美容成分が角層まで浸透する処方となっております。あ、私プラスの方でねねさん今品切れ中ですということなんですけれども、ついにね私プラスの方ではね、あの入荷するようになっておりますので、ぜひねチェックしていただきたいなと思います。はい、ずーちゃんコメント来てますか。インスタグラムの方で、はい、下に写ってるファンデーションの紹介も終わりましたかということなんですけども、はい、8時から始まったばかりですので、ね、そうですよ、これからですねどんどん紹介していきますので、はい、最後までご視聴ください。はい、で顔にねつけていきますね。はい、ちょっと伸びの感じとかも見ていただきたいので、ちょっと見ていただきましょうか。はい、はい、ね、全然これ本当にねベタベタしなくて、で伸びもすごいんですよ。多分使っていただいてる方はね、この伸びの良さがねよくて使ってる方もいらっしゃるのかなと思います。はい、はい、でこちらインスタグラムの方で化粧水の後ですよねってことなんですけれども、はい、化粧水と、はい、化粧水の後お使いいただくような形ですね。はい、はい、でね触った感じはねしっとりしつつも本当にベタつかないので、朝は心地よく、朝もね心地よくお使いいただけるアイテムとなっております。ちなみにこちらのアイテム、先ほども美白有効成分が入ってるってお伝えしたんですけれども、こちらのアイテムは2種類の美白有効成分、 M トラニクサム酸と 4MSK が配合されております。こちらの2つの成分はですね、私みたくシミそばかすをね防ぎたい方には積極的に選んでいただきたい成分となっております。私はね頬のシミそばかすがちょっと気になるので、予防として長年毎日朝晩欠かさず使用しております。ね、しっかりケアしたい方はね、左上の商品画像からタップして詳細をご確認ください。はい、はい、インスタグラムで続々とコメント来てるんですけれども、はい、あの紹介がうますぎて欲しくなりました。あら、嬉しい。もうね今日ねいっぱいいっぱい練習したんですよね。ずーちゃん私たちいっぱいリハーサルして ね今日もねたくさん今日はちょっとバッチリね、今日もバッチリでお送りできるかなと思います。はい、はい、元博の愛用者の方々がたくさんいらっしゃいますね。はい、もうあの今ですね、あの博の本体とリフィルを売り切れてしまっているんですが、 20g の、 あの数量限定品でしたらまだ在庫ございますので、はいはい、どうしても使ってみたいとか初めて使うっていう方はですね、ぜひ私プラスの公式サイトからご覧ください。はい、あとですねインスタグラムの方のアカウントで、はい、あのアカウントですね、アルティミンとの順番どちらが先ですかってことなんですけれども、アルティミンを使う併用の場合は化粧水つけて、アルティミンつけてから白をご使用いただくようにお願いいたします。はい、お願いします。はい、あ、白のリニューアル楽しみですってことでね、なんかちょっとね情報も出ちゃってるのかな。はい、またねちょっとね今後ご紹介する機会もあったりすると思うので、そちらもご紹介しますね。はい、はい、白はすでにシミができている場合も効果があるのでしょうかってことなんですけれどもね、できているシミなんかにもしっかりアプローチしてくれるのがこの資生堂の美白のパイオニアの白になっておりますのでね、ぜひあのこちらもチェックいただけると嬉しいです。はい、はい、あ、伸びきってなかったですか。ちょっと伸ばしますね。はい、しっかり伸ばします。はい、はい、ではね次ねずーちゃんね紹介してもらいましょうか。ずーちゃん、はい、お願いします。はい、かしこまりました。はい、では続いて元気美容部員の美容習慣
2番をご紹介していきたいと思います。こちらです。はい、はい、2番目ですね。はい、週2、3回のマッサージやバッグをしているっていうところですね。こちらをご紹介していきたいと思います。はい、ぜひ今ですね、パックだったりとかマッサージしたことあるよっていう方とか、ぜひハートもしくはコメントぜひお待ちしております。はい、で皆さんマッサージされたことありますか？でお手入れはコツコツ続けることがもうとっても大切なので、もう私は普段ですね、手軽に簡単にできるアイテムでマッサージを今しております。でこちらですね。はい、エリクシールアドバンスドエステティックエッセンス AD 税込み6,050円。こちらレフィルもございまして税込み5,500円で販売しております。でこちらは緩みを見せないツヤ玉がさらに輝く美容液なんですけれども、こちらですね、形がちょっと普通の美容液と異なっておりまして、こうキャップを外していただくとローラーがついてるんですよね。はい、ずーちゃん早速インスタグラムの方のコメントでですね、はいはい、美容液、カプセラの美容液買ったけど使い方がいまいち合ってるかなと思ってましたってことなんですけども、今日ずーちゃんが徹底的にね、教えてくれるんですね、はい、ご案内いたします。はい、はい、ね、これコロコロとこう肌を滑らせるようにマッサージしながらつけることができる、はい、美容液となっております。ね、こちらですね、本日実際に皆様に使い方をお見せしながらご紹介したいと思います。はい、ずーちゃんにこちらコメント来ておりまして、はい、リニューアルしましたよねっていうふうに。そうなんです、はい、コメント来てるんですけど、リニューアルポイントちょっと先にちょっとお伝えしちゃいましょうか。そうですね、はい、まず先ほどもご案内したんですが、レフィルが新たに登場いたしました。そしてこの後にもご紹介するんですけれども、平滑筋というところに着目してこちらの商品が誕生したんですけれども、皆さんこう口を動かす筋肉だったりとか、こう頬とか目周りを動かす筋肉、額だったり、いろんなところにこう筋肉ってあるんですけども、この平滑筋っていうところをこうと鍛えるのって、こう整え、リラックスさせるのってすごく大変なんですよね。そこにアプローチしてくれるアイテムですね。筋肉がこう引き締まっていると肌印象も若々しく見えるので、もうぜひ全世代の方にもうこのマッサージローラー使っていただきたいです。はい、はい、コメントね、たくさんやっぱり気になる方多いみたいですね。はい、引き取らなくていいマッサージですねだったりとか、はい、あとはね、ニココさんも今車の運転中で変顔体操しながら見ていただいてるみたいで、はい、もう、ね、忙しい中も見ていただいてありがとうございます。嬉しいです、ね、はい、はい、でも美容液とマッサージがもう一品で二役できるアイテムになってますので、ぜひね、化粧水乳液で肌を整えた後にお使いください。ちなみに私も今日ね、化粧水と乳液で肌を整えた状態で使っていきます。はい、はい、ね、もう香りもいいんですよね。こちらもう心を満たす、はい、フローラルの香りとなっております。優しい香りですよね。優しい香りなんです。で使う時はこちらロックがかかってるので、くるっと回していただいてから、このですね、ローラーと同じサイズまで美容液をググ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 グッと出していただきます。このぐらいですね。はい、出していただいたら、このままつけるのではなく、一度ロックを閉じていただきます。そうするとここをギュッと握っていただいても液が出てこないので、これで安心してお使いいただけます。そうしましたら、この両頬と額と、あ、失礼いたしました、額と顎先ですね、このようにつけていただいて、はい、で美容液をマッサージする部分に普通に握っていただいて大丈夫ですので、こうくるくるくるっとなじませていって、ちょっと外側にこう伸ばすような感じで、でこのような形で一度美容液をなじませていきます。はい、ね、ししゃもさん、ほっぺのコリが取れる感じがしますっていうことなんですけど、そうなんです、お使いいただくときにですね、こうなじませていただいたら、このグイッと顎先から耳の下までこう伸ばしていただいたりだとか、あとはこの口角から耳前まで伸ばしていただいたり、あとほうれい線とかですね、こういったところにもアプローチすることができます。あ、下間さん、私使ってる量少なかったってことですね。そうなんです、ローラーと同じぐらいの大きさで使ってください。はい、はい、ずーちゃんにもコメントでですね、はい、使う順番を教えてくださいってことなので、はい、はい、こちらですね、化粧水乳液の後ですね、こちら使ってください。はい、でそうしましたら、こう液がまめなく伸ばせたなってなった時は、まあ、今のようにこう顎先から耳前だったりとか、こうほうれい線とかの部分に使っていただいてもいいんですけれども、先ほどお伝えした平滑筋マッサージ、
こちらをですね実際に今ご紹介していきたいと思います。はい、で、はい、どうぞお願いします。コメントがね、やっぱりたくさん来てまして、はい、何ヶ月ぐらい使いますかってことなんですけども、約3ヶ月、はいはい、お使いいただけるようなカップに入ってます。はい、はい、そうしましたらここからオリジナルその平滑筋ストレッチの方法をやっていきたいと思います。利き手を本体の容器に持ち、私右利きなんで右で持っていきますね。で、こちらですね、反対の手でフェイスラインの下を押さえます。ちょっとこう引っ張っていただくイメージですね。そうしましたらローラーをこのフェイスラインから目の下に向かってグググググググとゆっくり伸ばしていきます。そしたら 1,2,3 秒待っていただいて離す。で、続いてちょっと横にずらして、ここからグググググググと目の下に行って1,2,3で離すって感じです。で、最後にまたここから横にずれて、次はこめかみまでいきます。グググググググと、で、こめかみまで待って1,2,3で離す。これを3列2回ずつですね、1,2,1,2,1,2っていう感じでやっていくと平滑筋マッサージの完成です。で、こちら反対にも行っていくようなものになっております。はい、コメント来ておりますでしょうか。はい、コロコロが、けいこさん、コロコロが摩擦ないからいいですよねってことで、はい、摩擦が気になりますってことだったんですけれども、ず、はい、ーちゃんはやってみて摩擦とかはどうでした？そうですね、本当に潤いながらマッサージをしていくっていう形なので摩擦は気にならなかったです。本当に気持ちよくて、もうね、なんか毎朝晩やりたいんですけれども、朝晩もちろんやっていただけるんですけれども、おすすめは夜の時間がね、ゆとりがあるときにこう心地よくやっていただくといいかなと思います。はい、しょもさん、目元を押さえるのも今度やってみます。あ、はい、目元ですね、ですね、はい、首元ね、ちょっとこう伸ばすイメージでですね、うん、やってみてください。はい、で、こちらですね、使い終わった後は必ずティッシュなどでここローラーを、失礼しました、ローラーをこう拭き取っていただいてから、ロックをちゃんとしてるか確認してくださいね。そこからこちらのキャップを閉めてOK です。いつでもね、綺麗に清潔にお使いいただけます。こうやって美容液もね、肌になじませてみて、はい、いかがでしょうか、ね、はい、ゆずちゃんインスタグラムの方も来るので、はい、週 2,3 回でも効果ありますかってことなんですけど、もちろんですよね、はい、もちろん、はい、やらないよりはやった方が絶対に効果がありますので、はい、ぜひね、こうちょっと時短に簡単にマッサージを取り入れてみたいという方ね、ぜひこちら取り入れてみてほしいですし、エリクシールのホームページの方でですね、1分半のマッサージの仕方と6分間のマッサージの方法2種類動画でも公開してますので、もちろんこのワタプラナイトを見ながら私と一緒にやっていただいてもいいですし、そちらをチェックしていただいても、はい、ぜひこちらね、ぜひ手に取って、皆さんも実際にこの気持ちよさ体感してみてください。はい、西山さん、どうなんでしょう、軽く圧は気持ちいい程度でかけていますが、はいですね、そうです、軽く滑らせるというググッと押し上げる感じですか。本当にこう気持ちいいって感じるぐらいの圧でお願いいたします。あんまりこう痛気持ちいいまではいかなくて大丈夫です。本当に軽く滑らせるような感じでお願いいたします。皮膚がちょっと持ち上がるぐらい、キュッと持ち上がるぐらいですかね。そうですね、皮膚が軽く持ち上がるぐらいでお願いいたします。はい、詳しくはぜひ気合入れの商品画像、下がリフィル、上が本体となっておりますのでチェックしてみてください。のんたさん、ありがとうございます。ありがとうございます。ぜひチェックしてみてください。はい、さんも気になります、使用してみようかなっていうコメントもいただいてます。はい、ありがとうございます。はい、じゃあどんどん参りましょう。はい、はい、続いてはですね、パックのご紹介です。パックはまずこちらです。皆さん見えたんですね。はい、エリクシールホワイトクリアエフェクトマスク、税込み3520円です。こちらはツヤ玉輝く薬用シート状美白美容液マスクとなっております。そしてエリクシールには2種類マスクがあるのですが、もう一種類がこちらです。はい、もう一種類も、ね、あるんですよね。もう一種類ありますね。はい、でこちらですね、エリクシールシュペリエルリフトモイストマスク W6 枚入り、税込み2750円です。私は美白ケアがしたいので、今回はこちらの、はい、シートマスクを使っていきたいと思います。はい、こちらね、私たち美容部員の中でも本当に人気のパックですよね。はい、はい、インスタグラムの方のコメントでですね、エリクシールの化粧水中乳液の紹介は今回ありますかってことなんですが、はい、今回はねちょっと出てこないんですけど、アフターライブでね、はい、商品の詳細なんかは ね、 そうですね、はい、ちょっとご案内しようかなと思うので、はい、ご案内していきたいと思います。メールがあればぜひご視聴ください。はい、ぜひチェックしてみてください。はい、そうしましたらですね、ちょっとこちらの使い方をご紹介していきますね。で、中を開けるとこちらの美容液とパックが入っているんです、ね、普通1枚ですよね、シートとかって。でこちらの美容液をですね、まず
手に出していただくんですが、ちょっとこう分かりやすいように今回シャーレでご用意しているので、シャーレでお見せしながら見せていきますね。でこんな感じで結構こうとろみがある美容液なんですね。でこちらを、はい、とお顔にまず伸ばしていただきます。こんな感じでですね、はいはい、インスタグラムの方のコメントでも、はい、マーヌミキさん、シュペリエルは今までで一番大好きなパックですということで、はい、ご愛用いただいてるみたいで、ありがとうございます。本当にリクシーのパック優秀ですよね。はい、はい、今美容液をずーちゃん伸ばして、ね、美容液をつけております。はい、でこうつけ終わりましたら、あの完全になじませなくて大丈夫です。このようにつけていただいたらですね、先ほどの、はい、とシートマスクの方をですね、こちら開けていただきます。はい、お、はい、開けていただいて中からシートを出していただきます。本当に液だれしやすいので、あの液だれにだけは十分ご注意ください。ひたひたなんですよね、それだけひたひたなんです、うん、本当に。こちら開いていただきますね。はい、はい、でこちら開いていただくと、よいしょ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 はい、ね、すごい液がたっぷり入ってるのでね、はい、あ、開けました開けましたか、はい、そしたらここの目のところですね、ミシン線に沿って外側に折っていただいて、はい、でこれで目の位置を確認しながら貼っていただきます。ちょっと今回貼っていきますね、贅沢に今日は貼っていきますね。はい、贅沢に貼っていっちゃいます。はい、はい、インスタグラムの方のコメントで、スコンネさん、はい、アーカイブありますかってことなんですけれども、はい、今回アーカイブの方も残しますので、はい、ぜひお時間の時にご確認いただければと思います。はい、お願いいたします。はい、でこのようにですね、こう切り込みもたくさんあるので本当に肌にフィットしやすいマスクになっております。はい、すごい横からね、はい、ズーちゃん見てもね、すごくね、うん、フィットしてるのが分かりますね。はい、切り込みがねしっかりあるからね、顔にもフィットしやすいですよね。はい、フィットしやすくなっております。で本来はこちらで10分このまま放置していただくんですけども、ちょっと今日はお時間の都合上でもうすぐ剥がさせていただきます。本当にこんな感じでですね、切り込みがたくさん入っているので、どんな顔の形の方でもフィットできるように、はいはい、パックすることができます。ズーちゃん、ちなみにパックってどういう時に使うことがズーちゃん多いですか？そうですね、なんかこう肌の調子がちょっとこういまいちだなって感じる時、季節の変わり目だったりとか、そういった時だったり、あとイベントとか大切な日の前日に使ったりする方が多いですね。はい、昨日もね、はい、やったんですよね。なんかやったみたいなことを、今日またプラナイトだったからやるみたいなことを話してましたね。はい、はい、そうなんです、もしてきました。はい、はい、この外した後のこのツルツル感と、内側から発光しているような肌をぜひご実感いただきたいです。はい、はい、私たちのね、もう一押しパックとなっておりますので、はい、ぜひ左上の商品詳細からタップしてこちらご確認ください。はい、はい、シャモさん、切り込みあるのいいですね、思わず見入ってしまいましたってことで、そうなんです、切り込みがねあるので、もう本当にもう細かいところまでフィットしてくれます。顔の、ね、はい、フェイスラインのところにも剥がれたりしないですよね。本当にピタッとくっつけますよね。はい、ピタッと付着してくれます。はい、はい、ではどんどん参りたいと思います。続いてご紹介するのがこちらです。はい、一年中 UV ケアアイテムを欠かせない3番目ご紹介していきたいと思います。はい、UV ケアアイテムですね、日焼け止め、夏だけ使っていらっしゃるって方とかいらっしゃいませんか？で年中使ってる方はぜひハートマークだったりコメントお願いいたします。で紫外線は夏だけでなく年中降り注いでおります、ね、窓ガラスを越えてくるような紫外線などもありますので、家の中にいても油断は禁物です。なので一年中 UV ケアすることが美肌を保つためにとっても大切なんです。そこで私がご紹介するのがこちらです。エリクシールホワイトブライトニングデイケアレボリューション WT 税込み3410円です。こちら SPF50 プラス PA4 プラスの商品となっております。ツヤ玉が輝く朝の仕上がりを夕方までキープする朝用美白乳液で、こちら乳液、化粧下地、プロテクターの3つの効果が1本になっています。こちらはメラニンの生成を抑え、シミ、そばかすを防ぐ薬用美白有効成分 M トラネキサム酸配合で、乾燥による小じわを目立たなくします。はい、はい、そうですよね。私たち先ほど美容部に調査した時に美白ケアもしているっていうところを一番に挙げたんですけれども、はいはい、美白ケアと、ね、UV ケア、これ両方できちゃうんですよね。両方できちゃうんです。はい、はい、なのでぜひこちらをお使いいただけたら嬉しいです。で1円玉効果分台をですね、こちら手のひらに取ります。このような感じですね。1円玉効果台取っていただいて、使用量が少ないと十分な紫外線の防御効果を得られませんので、しっかり1円玉効果台出していただいて、正しい使用量をお使いくださいね。
はい、ちゃんコメントたくさん来てまして、はい、よこさん一日家にいる日も日焼け止めだけは欠かせませんということで、あ、素晴らしいですね。素晴らしいですね。もう私たちと一緒です。はい、さすがですね。さすがです。はい、あとさっきのシートマスクの方もコメントたくさん来てまして、はい、いつも余った液でデコルテまで塗ってますだったり、はい、シートバッグやりたくなりますねとか、すごい分厚いですよねとコメントもたくさん来てました。嬉しいです。ありがとうございます。はい、ね、本当にあのすごくちょあのこう肉厚あの。のシートマスクがしっかり液含みしてくれているので、もうなんか肌に届いてるなっていう感じが得られます。はい、フナッシーさんも、はい、あの私プラスの方のコメントで、はい、デイケアレボリューションホワイトのが方が好きですだったりとか、はい、はい、あの1年中使ってますってコメントもいただいてますね。 ありがとうございます。はい、カラペさんもありがとうございます。デイケアレボリューションホワイトの方が好きですってコメントもいただいてます。嬉しいです、ありがとうございま す。今ねなじませ切ったんですけれども、本当にみずみずしいテクスチャーで、もう朝のスキンケア心地よくお使いいただけます、ね、朝化粧水の後にもう本当にこれ1本で、はい、あのスキンケアが完成してしまうので時短簡単で、あのお忙しい方とかでもあの使いやすいところも非常におすすめとなっております。簡単にお手入れできるところも続けられるポイントですよね。はい、はい、そうなんです。一年中 UV ケアをすることは本当に大切なので、気になる方は左上の商品画像をタップして詳細をご確認ください。はい、これたくさんコメントありがとうございます。来てますね。はい、はい、そしてですね、ここであの大切なクーポンのお知らせに参りたいと思います。はい、ご案内行きましょうか。はい、スーちゃんにフリップをお願いいたします。はい、ありがとうございます。はい、ここでクーポン内容や取得方法についてのご案内です。ライブ配信日から1週間以内にエントリーかつ商品をご購入いただくと、次回お使いいただける500円のクーポンをプレゼントという流れになっております。クーポンゲットのためには商品をお買い上げの前にですね、エントリーいただくことが必須条件となっておりますので、忘れないようご注意ください。エントリーの方法についてはですね、こちらのずーちゃんが持ってくれる QR コードですね、はい、こちらの QR コードを読み込んでいただくか、今ねコメント欄にあの入れてくれてると思うんですけれども、コメント欄にあるエントリー URL をタップしてエントリーの方を必ずお願いいたします。はい、なおインスタグラムとツイッターからご視聴いただいている場合はコメント欄にある URL からタップをしてエントリーをお願いいたします。お願いいたします。必ずエントリーをお願いします。はい、お願いいたします。ではまちこちゃん、はい、お願いいたします。はい、ではですね、続いて私たち現役美容部員がメイクをするときに気をつけてることを私まちこがご紹介していきたいと思います。ずーちゃんはですね、ここから天の声として皆様にコメントをどんどん拾ってもらえますので、はい、どんどん拾っていきますよ。はい、ね、コメントお願いします。コメント待ちしております。はい、あともたくさんお願いします。はい、ありがとうございます。はい、ではですね、まずベース作り、美容部員がベース作りで気をつけてること、メイク編をご紹介します。こちらですね。はい、はい、でもベース作りではですね、くすみをカバーするためにコントロールカラーを使用しております。そして鼻悩みを見せないようにコンシーラーを使って徹底的にカバーをしてます。これが1点目ですね。はい、はい、では2点目ですね、チークと口紅を使って血色感を必ず出すというところですね。はい、最近ね、口紅ちょっとつけなくなっちゃったなかなって方もいらっしゃると思うんですけれども、必ず私たちは口紅とかチークを必ずつけるようにしております。そして3番目、ハイライトを使用して立体感とツヤ感を必ず出すようにしております。この3つがポイントとなっております。はい、たくさんハートもありがとうございます。ありがとうございます。はい、コメント欄の方であの先ほどの私がご紹介したデイケアレボリューションですかね、はい、3年くらいベースは下地のみっていうことなんですけれども、はい、ぜひね、あの日中の乳液下地、あの日焼け止めの効果のあるねデイケアレボリューションもぜひあのチェックしていただきたいですよ ね。役割がそれだけあるってね、もうかなり時短になると思うのでね、うん、朝時間がない方には特におすすめとなっておりますので、ぜひチェックしてください。はい、はい、ショモさん丸2の分かりみがありす分かりみがありすぎるということで、もうね確かに本当にね2番のね血色感アップは大事ですよね。はい、今日しっかりご紹介していきたいと思います。では早速ベースメイクからご紹介していきたいと思います。まず1つ目がこちらですね、マキアージュドラマティックスキンセンサーベース EXUVプラストーンアップ SPF50PA4+ 税込2860円です。はい、こちらはですね、テカリかさつきを防いで透明感のある肌がずっと続くくすみ防止下地となっております。はい、過剰な汗だったり皮脂を吸収し、毛穴やですねテカリの目立たないずっと快適な美肌を保つワントーン明るい仕上がりのトーンアップタイプとなっております。私はですね、肌のくすみが気になりますので、こちらの方を
はい、実習していきたいなと思います。はい、はい、ではですね、今日早速お顔につけていくんですけれども、違うのを見ていただきたいので、お顔の半分につけていきますね。でこちら使う前に必ず 2,3 回振ってからお使いください。スキンケアで肌を整えた後につけていきますので、今整えた後なのでこちらつけていきます。はい、ではですね、こちらですね、ちょっとね、色味の感じも見ていただきたいので、出したところ見ていただきます。こんな感じでですね、ちょっとラベンダーカラーなの分かりますか？これがね、自然にあのトーンアップしてくれるんです。お顔の半分に今日はつけていきたいと思います。おにぎりさんも愛用してますということで、ありがとうございます。今日は顔半分につけてきますので、ハート鼻先と顎につけていきますね。はい、コメント何か来てますか？はい、そうですね、もうたくさんコメントが来てるんですけれども、はい、やはりマキアージュの下地使っていますっていうコメントだったりとか、はい、あとはマキアージュのあのこちら本当に夕方になってもテカらないですっていう嬉しいユミさんのコメントも来ております。確かにテカりにくくなりますよね。なんですけれども、はい、なんか肌が綺麗に見えるツヤ感は若干残しつつの仕上がりなので、本当に私もそこが好きで使ってます。はいはい、あとそれからですね、かなかなさんがですね、はい、エントリーの方法が分かりませんということなんですけれども、クーポンですかね。はい、クーポンの方法ですかね。あのこちら最後にもご紹介するんですが、あのもしコメント欄戻っていただきますと、あのさきちゃんがですね、あのクーポンゲートのエントリーはこちらからっていう URL をですねコメント欄に貼り付けてくれてますので、そちらからご確認ください。はい、はい、おにぎりさんも愛用してますっていう嬉しいコメントも届きますよ。はい、ありがとうございます。今ね、お顔の半分だけつけてみたんですけれども、こっちがつけていない方で、こっちがつけた方で自然にトーンアップしてるの分かりますか？ね、あのインスタグラムの方でもかなりトーンアップ効果ありますよねっていうコメントだったりとか、あとパサつかないでしょうかっていうコメントも来てます。あのね、本当にとろっと、先ほど見せた通りちょっとね、とろみがあるので、全然カサカサしないのにしっとりはしてるんですけれども、ベタつかないのがこのマキアージュの下地なのでね、ちょっと気になる方もぜひ使っていただきたいなと思います。で、私は頬の高い部分にもう少しね、ちょっとトーンアップをさせたいので、重ねてつけていきますね。はい、あとインスタ、失礼しました、あの私プラスの方でゆなさん、エリクシールのマスクでケアした後のスキンケアは必要ですか？ベタつきが苦手なのでマスクはあまり使えていませんということなんですけれども、そうですね、あの、マスク使った後に乳液やクリームで整えていただくと、またさらにあの効果もアップするんですが、もしベタつきが気になるって方でしたら、あのコットンで乳液使っていただくと、よりサラッとですね、あの肌のあの潤いも保ちつつ、あのベタつかないっていうような、もう極上の肌を体感できますので、ぜひ。極上の肌いいですね。極上の肌です。はい、体感してみてください。はい、で今ね、顔半分ちょっと高い部分も重ねてつけてみたんですけれども、いかがですか？内側からね、すごく透明感が出て、素肌もすごい自然に綺麗に見えますよね。はい、ファンデーションの前にある程度お悩みをカラーでコントロールしていただくことが、素肌をより綺麗に見えるのでおすすめです。はい、はい、では下地まで終わったので、次はですね、ファンデーションですね。ファンデーション使っていきますのがこちらですね、マキアージュドラマティックエッセンスリキッド、税込み3520円です。こちら全5色展開となっております。はい、こちらは極上ツルン肌にしてくれるキャーヌレス美容リキッドファンデーションとなっております。はい、またもですね、ベビーピンクウォークル00を使用していきます。こちらもですね、今日お顔半分につけていきたいと思います。顔全般全体にはですね、ディスペンサー1回分なんですけれども、今日半分なのでね、量ちょっと加減してつけていきます。ちょっと出したところ見ていただきますね。はい、はい、なんかね、美容液リキッドファンデだけあって、ちょっととろみが、美容液本当にスキンケアみたいな感触のファンデーションになっております。うん、はい、片方だけつけていきますね。はい、インスタグラムの方でたくさんコメント来ているんですが、明日新しいファンデーションを買う予定で、どのブランドにするか迷っていました、参考にしますっていう嬉しいコメントが届いてます。はい、ぜひぜひご参考にしていただくと嬉しいです。でこちらの美容液リキッドファンデの方、マキアージュのファンデーション、こちらご紹介しているファンデーションは、ちょっとね、くるくるなじませながらつけていただくと、より素肌がつるんと綺麗に見えて、毛穴なんかもね、カバーしやすいので、クルクルしながらつけていただくのがおすすめです。はい、はい、あと私プラスの方で、弥生さん、エントリーのやり方、クーポンゆっくり説明お願いしますということなんですが、この後もあのクーポンのご紹介する予定ですが、あの改めてあの画面などを用いて、あのアフターライブの方でゆっくりご紹介もできればなと思いますので、クーポン大事ですからね、またアフターライブでもご紹介していきたいと思います。ご紹介していきたいと思います。はい、のんたんさん、ツヤ感が絶妙で気に入っていますっていうコメント、ふなっしーさん、昨年バズったアイテムですっていう、ね、あ、本当ですね、バズってましたね。はい、はい、今お顔半分仕上げてみたんですけども、いかがですか？
こっちがつけていない方で、こっちがつけた方で、ツヤ感も残しつつある程度自然にカバーもできてますよね、うん、ツヤンツヤンですね。本当にツヤンツヤンですよね。こちらのアイテムはですね、本当に私たち美容部員の中でも愛用者が本当に多いアイテムとなっておりますので、ぜひ気になる方はヒデラベの商品画像からタップしてご確認いただければと思います。はい、私プラスの方でもすっごいお肌綺麗ということでね、本当にね、もうツルツルにしてくれるファンデーションなのでね、ぜひお使いいただきたいです。ありがとうございます。はい、でインスタグラムの方でですね、はい、質問も届いてます。はい、リキッドファンデーションは SPF どのくらいですかということなんですけれども、はい、こちらは SPF50 プラス PA4 プラスとなっております。はい、しっかり入っておりますのでね、こちらもおすすめです。はい、はいはい、では次ですね、私お伝えしたコンシーラーで徹底的にカバーするっていう風にお伝えしたんですけれども、カバーするのがこちらですね。はい、はい、こちらのコンシーラーを使っていきます。資生堂メイキャップシンクロスキンセルフリフレッシングコンシーラー、税込み4400円です。コンシーラーですね、こちらは素肌とシンクロしてフレッシュで美しい仕上がりを一日中密着してね、美しい仕上がりに継続をしてくれるコンシーラーとなっております。私はですね103番を今回使用していきます。でですね、こちらですね、開けると、はい、こんな感じのチップタイプになっております。でね、チップでちょっとこの入り口の部分で軽く整えていただいた後に、カバーしたい部分、私ですとここのね、頬の高いところのそばかすだったりとか気になるので、チップで1、2、3点置きします。このように、はい、で3点置いた後に指でですね、しっかりトントントンとカバーしていきます。はい、あの、いい、失礼いたしました、私プラスの方でですね、かなっぺさん、先日オンラインビューティーでサンプルを送っていただき使ってみました、すごく仕上がりが綺麗でしたって、先ほどのファンデーションのお褒めの言葉をいただいております。ありがとうございます。オンラインビューティーもね、本当にご好評いただいてるみたいなので、ぜひね、あの、皆さん受けてない、受けてまだない方はぜひね、受けていただきたいなと思います。はい、あと弥生さんから質問で、リキッドファンデーションはブラシ塗りがいいですかということなんですけども、はい、自然な仕上がりにしたい方はね、あとは手も汚れないので、ブラシはそういう利点があると思います。私みたくしっかりね、カバーしたかったりとか簡単につけたい方はね、手でつけていただいてもいいかなと思うので、仕上がりによってね、ちょっと変えていただいてもいいかなと思います。私もね、しっかりね、ちょっと自然な感じにしたいときはね、ブラシでね、トントントンとつけることとかが多いですよ。はい、はい、で今コンシーラーつけたんですけれども、コンシーラーね、カバーしたいところだけトントンするのではなくって、ここのね、周り、ここの今ファンデーションつけたところとコンシーラーの境目ができないように、周りもしっかりトントントンと、ね、あの、こういう風に指でトントンしていただくことがポイントとなっているので、皆さんもぜひやってみてくださいね。はい、やってみてください。はい、今ね、カバーしてみました。こっちが何もしてない方で、こっちがしっかりコンシーラーでカバーした方です。こちらのね、あの、コンシーラーは本当にあの、密着をしっかりピタッと肌に密着してくれるんですけれども、厚みのない仕上がりになるところがお気に入りのポイントで使っております。しっかりね、カバーはしたいってことしたいけど、厚みがね、嫌って方はすごくおすすめですので、左上の商品画像からタップしてご確認いただければなと思います。はい、インスタグラムの方で、はい、コンシーラー素敵な仕上がりですね、赤みも消えますかっていう質問が届いてます。はい、本当に赤みとかもしっかりカバーできるので、チップテープになっているので、このね、ほ、あの、小鼻の横の赤みだったりとかもね、しっかりカバーできるので、そういったところにもおすすめですので、ぜひ使っていただきたいです。はい、はい、ではベースが完成しましたので、続いては血色感にいきたいと思います。はい、使用していくアイテムがですね、こちら、はい、マキアージュドラマティックチークカラーのクリーム、税込み1980円です。ハイライトと血色感でこちら引き付けるチークカラーとなっております。全部で3色展開となっておりまして、私は OR423 マンゴーソルベを使用していきます。で、使い方は指でですね、中指と薬指で往復1、2 2回ぐらい往復させていただいた後に、このですね、私ちょっと斜めに入れたいので、少し斜め上に向けてスライドさせます、指を。はい、で、その後に中指と薬指でですね、トントントンとするだけです。本当にテクニックいらないですよね、うん、なんかこうじんわりとした血色感がこう与えられるので、すごいいいですよね、こちらのチーク。はーい、あ、シャモさんもザクロソルベ持ってますだったりとか、あ、チーク結構使ってる方多いですね、こちらのマキアージュの、ありがとうございます、はい、ね、フラッシーさんもマキアージュのクリームチーク2色使ってますっていうコメント届いてますよ、ありがとうございます、はい、ハイライトとね、一緒になってますので、綺麗にツヤ感も残しつつ、内側からじんわりとした血色感も出してくれるのがね、私大好きでこちら使ってます、
はい、ではですね、次口紅もご紹介していきましょうか。はい、はい、口紅がですね、口紅も本当大事なので、ね、結晶感こちらですね。はい、マキアージュドラマティックリップカラーグロッシー税込み990円です。つややかで透明感と潤いが続く透け感グロスのリップカラーとなっております。こちらは全3色展開となっているんですが、私はオレンジジュレを使っていきます。でこちらもですね、私結構チークしっかりつけましたので、ちょっと抜け感引き算メイクを意識して指でトントントンとつけていきます。はい、インスタグラムの方ではベースメイクが全部指でできるの魅力的ですねっていう嬉しいコメントが。そうですね、指でこう、ね、滑らかにつけれるところもすごく好きなのでね、いいですよね、はい、あと先ほどのチークについて一色使いもできそうですねっていうコメントが来てますね。もちろんです。もう少しオレンジを前に出したいときは、そのここの下の部分だけ、はい、ちょっとこう指でつけるのもおすすめですよ。はい、はい、あと私プラスの方、もっこさん、ドラマティックスキンセンサーベース EXUV プラストーンアップ欠品中ですが、いつ頃入荷しますかということなんですけれども、順次入荷されるかと思いますので、はい、ホームページの方をねチェックいただければと思います。そうですね、私プラスの方でも順次入荷しますのでご確認いただければと思います。で今口紅つけたんですけれども、塗った後唇をこすり合わせて5分置いていただくとマスクにつきにくい仕上がりになりますので、持っている皆さんもぜひやってみてください。はい、これでね全て仕上がりました。いかがでしょうか。はい、艶を残しつつしっかりね血色感も出てるメイクを今回はしました。はい、はい、ではねずーちゃんに3つ目のポイントを、はいはい、紹介してもらいましょうか。ずーちゃんお願いします。はい、それでは3つ目のポイントに参りたいと思います。はい、こちらですね。はい、はい、します。はい、こちらです。立体感とツヤ感を出す、こちらハイライトを使用するっていうところから、はい、ご紹介していきたいと思います。はい、はい、こちらですね、使っていくハイライトがこちらです。はい、おなじみですね、資生堂メイキャップオーラデュープリズムイルミネーター税込み4400円です。私たち美容部員はメイクをする際に立体感ツヤ感を出すことも意識してメイクしております。瞬時に輝きオーラを演出するこちらのマルチパウダーで、01ウルサと、あともう一色02のメテオの2色展開となっております。アフターライブの方でも詳しくご紹介いたしますね。はい、でこちらですね、早速つけていきたいんですけれども、こちら丸筆ですね、こちらを使ってご紹介していきたいと思います。こちらも資生堂メイキャップから発売している筆になりますね。でこちらをマルチパウダー取っていただいて、手元でなじませていただいたら、この方の高い位置、この C ゾーンのところにちょっと今日はつけていきたいと思います。はい、はい、インスタグラムの方のコメントでですもんね、続々ニュースもありがとうございます。ありがとうございます。こちらですね、01と02でずっと悩んでますというコメントも来てますね。はい、はい、今日ねアフターライブでもね申し込みの方もご紹介してきますので、はい、ぜひね見ていただきたいなと思います。思います。スーちゃんが今使っている丸筆、はい、こちらのブラシですね、お値段の方が3850円となっております。はい、なっております。はい、で続いてですね、こちらの斜め筆マルチアイブラシですね、こちら3080円で発売されているブラシなんですけれども、こちらを使ってこのビコンですね、鼻の根元と鼻先と唇の山、ここに乗せてあげることによってまた立体感もしっかり演出することができますので、はい、いかがでしょうか。はい、インスタグラムの方のコメントも、うるさとメテオ2色買いしてよかったです、はい、コメントも嬉しいです。はい、2色買いの方も多いですよね。はい、はい、あと私プラスでもうるさメテオ愛用しています。上品眺め感が気に入ってますということで、はい、眺め感が上品ですよね。はい、ぜひね、本当愛用している美容部員もたくさんいるアイテムですので、ぜひ左上の商品画像をタップして詳細をご確認ください。はい、はい、ではちょっと戻っていただきましょうか。はい、はい、たくさんコメントありがとうございます。見切れなかった部分とかもね、あります。じゃあこちらコメントですよね。はい、はい、本日もね、私たちの現役美容部員の美容習慣をご紹介しましたが、いかがでしょうか。はい、いかがでしたか。はい、ちょっとフリップでね、軽くおさらいをしましょうか。こちらですね、はい、登場アイテムも載っております。はい、はい、で素肌から明るい肌を目指すために白のメラノフォーカス Z を使って美白ケアをしています。そして2番目、肌悩みを積極的にケアするためにエリクシールアドバンスドエステティックエッセンス AD やエリクシールホワイトクリアエフェクトマスクを使って週に2、3回マッサージやパックをしている。そして3つ目がこちら、
年間を通して紫外線ダメージから肌を守るためにエリクシールホワイトブライトニングデイケアレボリューション WT プラスを使って一年中 UV ケアアイテムを欠かせないっていうことでした。はい、はい、ではメイクですね。メイクでは、はい、1ベース作りではくすみを自然にカバーしたいのでマキアージュドラマティックスキンセンサーベース、はい、EXUV トーンアップをつけた後にドラマティックエッセンスリキッドも乗せて、はい、さらに肌へのあゆみを徹底的にカバーするために、はい、コンシーラーの資生堂メイキャップシンクロスキンセルフリフレッシングコンシーラーを使用しました、はい、そして2つ目の血色感アップをして表情を生き生きと見せるためにチークのマキアージュドラマティックチークカラーと口紅はマキアージュのドラマティックリップカラーを使用しました、はい、そして最後ズーちゃんがやってくれた3つ目ですね、はい、立体感とツヤ感を出すためにハイライトの資生堂メイキャップオーラデュープリズムイルミネーター01ウルサを使用しました、はい、ぜひ、ね、皆様ご参考にしていただけると嬉しいです、はい、ぜひご参考にしていただけたら嬉しいです、はいはい、で自分にぴったりのアイテムを選びたい方はオンラインビューティーがおすすめです、はい、現在ビデオでビューティーではお手持ちのアイテム活用術レッスンコースがスタートしています。使わずに眠っているあのアイシャドウ、リップなど以前購入したけど使いこなせてないっていうメイクアイテム、ブラシなどもう一度使ってみませんか。最新のトレンドを交えながらあなたの顔立ちにぴったりのつけ方、テクニックではレッスン形式でご案内します。そしてもう一つこちらツヤ肌作りお手伝いサンプリングコースもスタートしています。どちらも1月の20日までとなっておりますので詳しくはオンラインビューティーのサイトで確認してみてくださいね。はい、はい、そして私たちの SNS アカウントについてのご案内です、はい、皆様に役立つ情報を発信していきます。ぜひねいいねやフォローをお待ちしております、はい、ハッシュタグ性能ビューティージャーニーで検索していただくと他の個性豊かなメンバーの投稿も見られますのでこちらもぜひチェックしてみてください、はい、そしてアフターライブですね、この後、はい、8時50分ぐらいかな。そうですね、はい、50分ぐらいですね、はい、ズーちゃん資生堂、はい、ズーちゃん資生堂のアカウントで、はい、今回配信してきまして、はい、コメントねちょっと拾いきれなかったものがね、はい、もう本当にコメントすいません、ね、拾いきれなかったコメント質問もこのアフターライブでね、はい、気軽にねご参加いただければ、はい、ご飯食べながらとかね、はい、とご参加いただければ楽な感じでね紹介していきたいなと思うので、はい、ぜひこちらもお願いいたします。お願いいたします。はい、はい、ですね、ぜひ次回ですね、次回の予告ですね、はい、こちらですね、はい、1月の24日8時から、あなた失礼いたしました、メイクブラシもう迷わないあなたにぴったりの1本を見つけますというテーマでねライブ配信をしていきます。こちらみなさん、エリカさん、そしてさきさん、あ、みなみさん失礼いたしました、みなみさん、エリカさん、さきさんというですねもうフレッシュな顔ぶれでお届けいたしますのでぜひご覧ください。新メンバーなのでね、新メンバーになります、はい、ブラシもたくさんありますのでね、はい、参考になるライブだと思いますのでこちらもぜひご覧ください、はい、ご覧ください。はい、ではねちょっとね、はい、コメントが読み切れなかったのもあるんですが、はい、アフターライブでもねちょっとご紹介していきたいなと思うので本日もたくさんのコメントハートもありがとうございました。ありがとうございました。はい、で今入室してる方もすごく多いんですけれども、はい、こちらアーカイブ残りますので、はい、アーカイブの方をご視聴いただければ嬉しいです。はい、はい、ではですね締めましょうか。締めましょうか。はい、はい、ご覧いただいてありがとうございました。ありがとうございました。また次回のライブでお会いしましょう。ありがとうございました。ありがとうございました。エントリーも忘れずにお願いします。はい、アフターライブもぜひご覧ください。